はい、今日はですね、この持ち運び便利なねドライバーの紹介をしていきたいと思います。はい、今日はですね、持ち運びのね便利なドライバーをちょっと見つけたので、ちょっと買ってみましたね。ここのところがちょっと黒い矢印ついてるんですけどね。で、これをこうダイヤルになってて、この黄色のところをねこういうふうに回してもらうと、このドライバーが選べるような形ですね。全部で6箇所ねあります。だからこれ小さいプラスが、ちょっと字が小さいプラスで、ちょっと中くらいのプラス、そしてちょっと大きめのプラスっていうことでね、プラスドライバーが3つ大中小で入ってます。で、ここにマイナス、ちっちゃいマイナス、そして中ぐらいのマイナス、そしてちょっと大きめのねマイナスがあることで、プラスが3本マイナスが3本ね入ってます。で、こんな形ですけどね。で、通常こう揺すってもね落ちてこないんですけれども、例えばこの太いプラスのところに矢印をねこうやって合わせてもらって、これが出た状態だとここに出ますね。なので、この状態で、はい、こうやってずらしてあげるとね使えるようになります。奥にね入れてあげるとマグネットがあるので、それでこう止まるような形ですね。で、これで通常通りこうプラス使ってもらって、で、しまうときは引っ張ってもらって位置をずらして戻すと片付けられるような形ですね。マイナスのちっちゃいやつを出したいっていうときはこういう形で、まあ、手でこうやって押してもいいですしね。はい、で、ずらしてあげて、で、下に下げるとマグネットで止まるような形、ね、で、これで通常マイナスのドライバー作業をしてもらって、またねこう上に引っ張ってもらって、移動してここにスライドさせてしまってあげると、こういう収納の仕組みになってますね。なので、まあ、この今矢印がねこのマイナスとかの位置にあると、こうちょっと飛び出てきてしまうのでちょっと危ないんですけれども、まあ、使い終わったら必ずねこのマイナスとマイナス、プラスとプラスの間にあるようなねこの点のところに、この矢印の位置を合わせてあげると、もうこう出てこないような形です。なので、まあまあこれだけでいろんなドライバーが使えてね、非常にコンパクトで面白い道具じゃないかなと思います。だからこれいつも携帯しててもねいいと思いますけどね。で、プラスも細いやつはこれぐらい、結構先端とんがってますね。はい、で、プラスの中ぐらいがこれぐらい、そしてプラスの台がこれぐらいですね。やっぱちょっと太くなってますね。はい、で、マイナスの小がこれぐらいの太さで、ここも幅がね薄いので結構使えると思います。そして中がこれぐらいですね。で、台がこれぐらいの太さになってきます。はい、こんな形でねコンパクトになるドライバー、まあプラス3本マイナス3本しか使えないですけれどもね、まあ、これ1個ね常に持っててもらっても、例えば車の中に入れててもね、道具の忘れ物がないようにね、これ1個持っていれば何かしら使えると思うのでね、ちょっと便利グッズとしてね持っててもらったらいいと思います。